中国武漢陸上訓練施設で FC31 のテスト飛行が行われた。今回はこの FC31 ステルス戦闘機の実況を探しています。なかなか中国のステルス戦闘機に中国の世界から盗んだ情報で作っているんでしょう。厄介だな。アメリカの軍事情報専門サイトのザ・ウォー・ゾーンが2021年6月8日に中国湖北貴省の武漢にある航空母艦を模した形状の訓練施設で J20 ステルス戦闘機に次ぐ機体を確認したと報じた。J20 は中国初のステルス戦闘機だが、今回確認されたものは2012年頃から。その存在が確認されていた中国として2番目のステルス戦闘機であり、これまで FC-31 と呼ばれてきた機体の模様だ。今回 FC31 が確認された場所が武漢の航空母艦艦載機用の訓練施設であるだけに、かねてより唱えられてきた中国海軍の新型航空母艦に搭載する機体である可能性がより高まったとの見方もある。2021年現在、中国海軍が就役させている航空母艦は、遼寧と山東の2隻があるが、いずれも艦首が反り上がった形状のスキージャンプ型を採用しており、主力戦闘機としては、J15 を搭載している。スキージャンプ型の発艦方式は、遼寧のベースである、旧ソ連や現ロシアの航空母艦が採用している方式であり、製造に技術とノウハウが、必要なカタパルト射出が不要な岩場艦位型だ。ロシアは、そうした航空母艦用の艦載機として、SU-33 を1998年から運用しているが、中国の J-15 は、これを一方的にコピーした機体だと、ロシアは見さしており、自国の SU-33 には、性能的に及ばないと主張している。J-15 自体は、2010年に、陸上からの初飛行に成功し、2012年に実際に遼寧への着艦も成功させて、中国初の航空母艦艦載用の戦闘機となったが、一応2014年からはカタパルトに対応した T 型も試作されたようだ。しかし今回 FC-31 の開発が具体化したと考えられている点は、同機が第5世代のステルス機であることが大きな理由であり、カタパルトを備えた新型航空母艦の開発と呼応したものとの見方が多い。一言で、スキージャンプ型とカタパルト射出型の相違点を挙げるならば、同じ機体であっても、後者の方が、より重い状態で発艦させることが可能で、搭載する燃料や兵装を含めた最大離陸重量を大きくできる。カタパルト型の方がより航続距離が長く、重鋭層な状態で戦闘機を発艦させることが可能であるため、物理的に戦闘機の行動半径および攻撃力を大幅に向上させることを意味することとなる。アメリカ海軍の大型原子力航空母艦11隻は、すべてがカタパルトを装備した艦艇であるが、最新型のジェラルド・ R ・フォードは、電磁式カタパルトで、それ以外は蒸気式を採用している。これまで、蒸気式型カタパルトの運用を長年実施してきた。
アメリカであっても、新型の電磁式カタパルトの運用は、すぐに軌道には乗らず、その他の不具合も多発し、戦力化は遅延してしまった。それを考慮すれば、カタパルト運用を経験したことのない中国海軍が、これをすぐに運用できる可能性は低いと見られているが、時間は、かかるにせよ、何、いずれ実戦配備してくることは間違いないだろう。ただし、現状では、カタパルト装備の航空母艦も開発中であり、今回久々に、確認された FC31 も試作段階であることから、来年や再来年といった短いスパンでの実用化は困難だろうと思われる。さらに言うなれば FC-31 自体が公に中国軍に正式採用された機体ではなく、あくまで製造を行っている中国信用非機工業集団が自主開発を進めているものであり、これまでは輸出用の機体だとされてきた。そのため、FC31 を J31 と通称する表記も見受けられるが、少なくとも、現時点では、これは正確ではなく、中国軍に正式採用された機体でなければ、J で始まる形式名が付与されることはない。ただし、個人的には、航空母艦艦載機として試作されている FC31 をその用途で調達可能な国はほとんどなく、それどころか現状カタパルト型の航空母艦はアメリカが11隻とフランスが1隻保有するのみである。それ以外には今年2021年に収益が予定されているインド海軍の航空母艦ビクラントがスキージャンプ型の発艦方式にもかかわらず、ロシア製の MIG-29kg を代替する艦載機を模索している程度だ。しかし、ビクラントのスキージャンプ型の発艦方式で、現在のアメリカの主力艦載戦闘機である FA-18EF スーパーホーネットの運用が可能かどうかのテストが行われており興味深い。コンピュータ上のシミュレーションでは、ビクラントから FA-18E、F スーパーホーネットが発艦することは可能であり、実際に実機を使用したスキージャンプ型からのテストも行われているという。これが実現するならば、FC31 も、ビクラントでの運用は物理的には、可能となることも考えられるが、現在の中国とインドの関係を考えれば、政治的に、その線はありえないことは明白だ。してみると、航空母艦艦載機である FC31 を調達する可能性のある国は、現状では他になく、やはり中国軍が改良版を待って正式採用し、J の型番を改めて付与する可能性が高いのではないだろうか。